今日の服、今日の服。ねえ、りゅうくん、んどっちがいいですか？うーん、そうですね。こっち、こっちですか？そう、そっちです。じゃあ、こっちとこっち、どちらがいいですか？うーん、そっちです。こっち、そう、そっちです。どっちがいいですか？こっち、え、こっち？違います。こっち、わかりました。こっちね。違う。それ、どれにしようかな。どれがいいですか？どれ？緑。あ、はいはい、それね。これ？うん、それ。私も、はい。まあ、いいや。あ、あれは、あこちゃん。え、どこ？あそこ。え、どこ？お久しぶり。久しぶり。ケーキを食べます。一緒に行きますか？行く。行く。行きましょしょー。今日のまとめ。どれがいいですか？これがいいです。これですか？はい、それです。どれがいいですか？どれがいいですか？どっちがいいですか？どっちがいいですか？こっちです。こっちです。どっちがいいですか？こっち。こっちですか？そう、そっちです。今日はここまで。またね。